はーい、コヨーテです。はい、今日はですね、道志の森に来てますね。はい、こんな感じです。はい、はい、これ一応ベルギー軍です。ベルギー軍です。この前の鴨柄のやつを裏にして貼ったんですけど、裏にして貼って、ちょっと雨降ってたんで、このくらいなら平気かなと思ってやったんですけど、ダメですね。思いっきり染みてきちゃって、もう完全にタープで隠しちゃってます。もう設営終わる前にもう中からポタポタ垂れてきちゃって、完全に失敗っすね今日。よいしょ。なんでこんな感じですね。一応中からはパップテントの雰囲気が味わえるんでこれでいいかなと。こんな感じですかね。今日ちょっと薪が足りないんですよね。下の薪屋さん行ったら全然売ってなくて、大丈夫かなと思って、今日は鍋やります。はい、こんな感じでいきます。よし、できたかな。おいもちゃん、おお、うまい。雨止んできたんでタープ剥がしました。ちょっと見るか。こんな感じです。いいでしょ。ちょっとこれ濡れちゃってるから色濃いんだけど、本当はこういう色ですね。なんだろう、オリーブドラフとコヨーテブラウンの間ぐらいの色ですねこれ。ちょっとね、これ自分届いたやつ外れでこんなになってるんですよね。こっちは綺麗なんだけど、これ乾くとすごいいい色なんですけどね。明日乾いてるかな。すっごいかっこいい色なんですよね本当は。見せたかったな。こんな感じです。今日は刺身買ってきました。ちょっとこれ飲んじゃうか。乾いた。出て。よし。乾杯。焚き火に乾杯。膜が燃えるね。うまそう。
ん、タイだね、タイ。よし、しゃぶしゃぶです。作り方わかんないですけど、多分これ入れればいいんですよね。ちょっとわかんないんだけど。よいしょ。ここにじゃーん、じゃーん、食べ物よ。あ、やべえ、トングが壊れた。こっちもこれでいいのか。肉がこんなあるんですよ、これ。これで一番ちっちゃかったから。しゃぶしゃぶ。よっしゃ。辛い。これって違うか。作り方がわかんない。こっから入れるのか。あ、うまいうまいうまい。こういうことか。よしゃ。半分いったんだ。あとごまだれです。わさびごまだれ。あ、でもいいのか。ごまだれってどうするんだろう。よし。あんなった肉こんな食っちゃいました。意外といけます。そうこうしてるうちにできました。ごまだれこのままでいいのかな。わかる。これにシール入れんのかな。シール入れるの違うか。甘っ。ごまだれ甘っ。甘っ。
はようございます。よいしょ。もう9時です。よく寝た。昨日10時ぐらいに寝てるんで結構寝た。暑かった。大汗かいちゃって、お腹それ脱いでこれも脱いで、それからまた寝ましたよ。すごい暑かった。1月っすよ。1月中旬。びっしょりだな。タープ乾かさなきゃ。ちょっと朝飯食うかもう一回寝るか迷いますね。寝たいな。ちょっとどうしようかな。迷う。もう一回寝ます。はい。よく朝飯です。よいしょ。トングがつかめない。あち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 。できました。うどんの完成です。